はい、松田啓太です。今日も動画をご覧いただき、どうもありがとうございます。今日もですね、腰痛を治すためのヒントだったり、アイデアをですね、腰痛で悩むあなたにお届けできればなと思います。いやー、今日もですね、治療院の方からお届けさせていただいてるんですけども、ちょっとカメラのね、アングルを変えてみたんですけど、どうでしょうか？どっちの方が見やすいでしょうか？はい。まあね、どっちでもいいってことかもしれませんけども、はい。で、実際にね、ちょっとやっていきたいと思うんですけども、今日はですね、前日はお話をしてます座骨神経痛のお話です。座骨神経痛のお話です。座骨神経痛って言ったらね、いろいろ原因があるなと思います。ね。ずっとね、お話してるんですけども、梨状筋っていう筋肉が硬くなったりとか、神経が圧迫されるっていう原因が何かあったりとか、あとはね、今日お話ししていく骨盤がずれてしまったりってこともありますね。この骨盤自体がずれてしまって痛みが出てしまってる、神経をね圧迫してしまってるんじゃないかってことがあるんです。で、じゃあどうやって神経圧迫してるのかってことをねちょっと今日ご説明と、あとはストレッチの方法をねご説明するので、見ていただければと思います。座骨神経痛っていうのが、ここからこういうふうにピッと出てくるわけですよね。こういうふうにピッと出てくる。ちょっと見にくいので下に下げますよ。こういうふうに中から出てくるんですけども、ここにね骨盤がこういうふうにあるわけですよね。骨盤がこういうふうにあるわけです。で、骨盤もねこれ一枚板じゃなくてね、こう3つの骨がくっついてるんです。真ん中に仙骨ってものがあって、横に腸骨ってものが2つあるんですね。ですので、これがね、こう、やっぱくっついてるもんなんで、こう、ずれちゃう可能性があるんですね。なんていうかな。ベニヤ板がこう、ペチャペチャっとついてるような感じですね。わかりにくいかな。わかんないですけど。くっついてるだけなんですよ、ここにペタッと。なので、やっぱりね、こう、ちょっとずれてしまったり、ボンドがずれてしまった、なんかこう、乾いてしまって、ガーッとずれた、ずれたぞみたいなね、なるような感じと一緒で、やっぱりね、ここもずれちゃうんですね。っていうのが、骨盤のずれっていうのは非常に起こりやすいです。なんでかって言ったら、下肢から、足からですね、こう来る力も来る。で、上半身からも力が来るっていうことで、こう、ずれやすくなっちゃうんですよ。重いもの持ったとか、足で何か踏んだとか、こけたとかね。っていうことで、ちょっとでもずれやすい状態になります。で、ここがずれると、さっきも言ったみたいに座骨神経を圧迫してしまう可能性があるんですね。で、じゃあね、これがこう下に落ちてしまったりとか上にずれたりとかこうねじれたりとかっていうことでこう神経圧迫してしまう可能性があるってことなんですけど、まずそのですね、骨盤が原因なのかってことも含めてちょっとご紹介をね、今日は治療の方法を教えていきたいと思います。ストレッチですね。で、まず骨盤のずれっていうのをチェックする方法としてですね、これは寝た状態でやっていく方法をご紹介します。骨盤っていうのは基本的にはなんか寝ながら話してるみたいですけど、骨盤っていうのは基本的にはやっぱりね、こう筋肉が周りで支えてくれてるからそう簡単にずれないんですね。例えばこれ見てもらったら分かるんですけども、骨盤っていうのがこれだけだったらすぐずれちゃうんですよね。だって2、3メートル上からガーンって降りただけで足の力が入ってここに来てパッとずれちゃうの。足が立たなくなったってなっちゃうっていうわけじゃなくてね、だってね、すごい高いところから降りたとしてもそう簡単にはずれないんですね。何かっていうと筋肉で守られてるからそうなるんです。なのでこの筋肉の影響っていうのを取ってあげないと基本的にはやっぱりずれてるか分かんないし、ずれを調整できないんですね。ですのでこういうふうに横になってもらいます。これは下の方がですね、痛みがある方、しびれがある方で寝てください。私が左側にしびれがあるという想定で思っていただければと、真似していただければなと思います。で、これで骨盤が筋肉っていうのが緩んでずれやすい状態、もともとずれてるのを戻しやすい状態になってると思ってください。で、この状態でしびれがあるのであれば、この状態で左足だけですね、下の方の足だけ上に持っていきます。はい。上に持っていくんですね。はい。で、この状態でですね、上に乗せてる足をちょっと下の方に曲がってるんじゃなくて、ちょっと下の方に持ってってあげます。足を伸ばしてあげてもいいです。
ってするとですね、これ何が起きてるのかっていうと、骨盤自体がですね、こういうふうに今ずれてくれてるんですね。ぐっとこっちだけ丸くなって、こっちだけ伸ばしてるから、こういうふうにずれてくれてます。でもしこれでですね、楽になったとか、しびれが消えたとか、っていう、張ってる感じが楽になってるとかっていうことであれば、骨盤がずれてる可能性がありますね。あります。でこれに対してですね、じゃあどういうふうに調整するのかってことですけど、やり方は簡単で、こうなってますよね。この状態です。検査した状態のままで、膝にですね、手を置いてもらって、こういうふうに、両手でもいいです、片手でもいいです。この状態で、この手をですね、ぐっと引っ張る、自分の胸に近づける力と同じぐらい、こっちの足を押してあげるんですね。ぐーっと。ぐーっと。だから、こう引っ張り合うような感じです。右手はこっち、胸の方に持ってくる。左の足は下にぐっと押すような感じで、ぐーっと5秒間ぐらい力を入れてあげます。ぐーっと。だから足は伸ばそうとする感じですね。で、5秒ぐらいしたら力を抜いて、もう一回上に持ってきてあげる。で、これでもう一回押して、で、戻してあげるっていうのを3回ぐらい続けてあげてください。はい。こうすることによってですね、骨盤に必要最低限のずらすだけの力が加わってですね、楽に骨盤を戻してあげることができるようになるんですね。はい。で、これをやり終わった後、立っていただいて、楽に立てるとかってことであればですね、骨盤がずれてしまって痛みが出ている可能性がありますので、自分でできる骨盤調整の、一つの方法としてですね、ぜひこれもご活用していただければなというふうに思います。はい。私も足が軽くなったなっていう感じがしますね。はい。しびれ以外にもですね、足の軽さとかも出ますので、ぜひご活用していただければと思います。はい。じゃあですね、今日はこれで終わりにしたいと思いますけど、また何かご質問等ありましたらですね、下の方にリンクありますので、そちらの方から質問してください。もしくはですね、こちらの方に登録ボタンありますので、そちらの方から登録してもらってですね、役立つ情報だったりとか、ストレッチ動画毎日発信してますので、見ていただければなというふうに思います。はい。じゃあですね、今日はこれで終わりにしたいと思います。今日も動画をご覧いただき、どうもありがとうございました。